48嘅3位成員，琴日嚟到香港出席握手簽名會。睇佢哋着晒迷你裙，又露晒小蠻腰咁跳嚟跳去啊！現場600幾個宅男粉絲都即刻嗨到爆咁為佢哋歡呼吶喊啊！咁有相機嘅當然係全程捕捉住3位成員嘅靚樣啦，分分鐘仲專心過平時讀書啊！やっぱり SKE48 は AKB48 グループの中でも一番年下の若いグループなので、やっぱみんなすっごいもううるさいってぐらいもう元気で、休憩時間とか時間が空くともうすぐ鬼ごっことか走り出したり急に走り出したりするぐらいもう元気でもうパワーが有り餘ってますね。最最大嘅嘢咧就係乜嘢咧？3位成員分別嚟自福岡同長崎，今次除咗嚟搞握手簽名會之外，佢哋仲話想招募香港成員加入啊！私はロシアとのハーフをメンバーがいるんですよ。村重杏奈ちゃんという子がいるんですよ。村重あったちゃんっていう子がいるんですけど。之前師姐 AKB48 舉行握手會嗰陣遇襲啊嘛，所以今次大會都加強咗保安，出動3部金屬探測器做安檢，又要求入場人士將隨身物品集中放喺行李存放處啊，連握手之前都要用消毒液洗一洗手先喎。咁安全，唔怪得3位成員都表現得咁輕鬆啦。